広大な領土を有する東ローマ帝国は絶え間なく侵略者の脅威にさらされます。バルカン半島には6世紀以降南スラブ人が南下し、セルビア人はギリシャ正教を受け入れて定住しました。続いてアジア系遊牧民が半島東南部に入り、ギリシャ正教を受容して681年にブルガリア王国を建国しました。帝国の南方からはムスリムが進出し、ミスルと呼ばれる軍営都市が各地に建設されました。1071年にマンジケルトで東ローマ帝国がセルジューク朝に敗れると、アナトリアも徐々にイスラーム化、トルコ化が進みました。1204年には第4回十字軍がコンスタンティノープルを攻略し、ラテン帝国が建国されます。東ローマ帝国の残存勢力はニケーヤを拠点としてこれに対抗し、1261年にイタリアの都市国家ジェノバなどの支援を受けて首都を奪回しました。